双極性障害混合状態とは、そう状態とうつ状態が同時に現れる状態。気分は沈んでいるのに焦ったり怒りっぽくなったり涙が出たりする。落ち込んでいても動けてしまう。頭は回るのに行動できない。高揚感はあるのに考えが進まない。焦燥